スをご利用くださいましてありがとうございます。このバスは156系統立ち頭行きでございます。途中お降りの方はお早めにご参加をお知らせ願います。進行中事故防止のため急ブレーキをかけることがありますので、つり革、手すりなどにおつかまり願います。次は野毛大通りでございます。The next stop is 野毛大通り。